はい、こんにちは。本日もご視聴ありがとうございます。今日は、皆様に、ご報告がありまして、ですね、まあ、サムネイルにもある通りなんですけども、彼女に振られました。はい。で、ちょっとですね、ちょっと気持ちの整理がですね、なかなかつかなくて、ちょっとこう動画でですね、ご報告するのがちょっと遅くなってしまったんですけども、今日はそのことについて、お話しさせてもらおうと思います。はい。まあ、昨年の10月にですね、彼女と付き合ったので、9ヶ月間お付き合いを、しました。はい。で、彼女は本当にその YouTube にも、出演してくれたりとか、本当にですね、協力的で本当に素敵な、人でした。はい。で、まぁ、ちょっと経緯をお話ししますと、まぁ、今週ですね、はい。まぁ、LINE が、来まして、もう別れしたいっていう LINE がですね、来ました。はい。その、まぁ、理由なんですけども、そのですね、まぁ、僕と彼女の、そのお互いの付き合うっていうことに対しての、まあ、価値観が、違うということで、彼女は、数ヶ月前から悩んでいた、ようです。はい。まあ、それで、まあ、無理をして、付き合っていた、私が悪いですっていうふうに、言っていて、まあ、全然そんなことはないんですけども、で、これからは自分の付き合うっていう価値観を、大切にしていきたいですってことで、まあ、本当にごめんなさいっていうふうなですね、LINE をいただきました。で、まあ、それを見てですね、僕自身も本当に、まあ、僕自身ですね、そんなにこう悩ましてしまったっていうことに関して、本当にごめんねっていうふうに謝って、で、僕自身もその付き合うっていうことに関しての、まあ、価値観がですね、やっぱりこう、まあ、違うなってことがですね、まあ、少し思っていて、僕自身も悩んでいた部分がありました。そのまあ、結婚に対する価値観とかだったりとか、そういったことはお互い話し合ったことはあったんですが、付き合うっていうですね、まあ、そのカップルとして、まあ、一番大切なところをですね、今まで、まあ、すり合わせをしてこなかった、ことに対して本当に申し訳なく思いました。話し合う場はやっぱ作らなかった僕が悪いですし、その彼女のですね、優しさに甘えてその場を楽しく過ごせればいいっていう感じですね。こう、大事なことにですね、目を背けて、しまっていました。はい。まあ、それで、まあ、僕はその彼女の LINE に対して、僕は返信をしました。まあ、そこで、もう、LINE が終わるかなというふうには思ったんですが、そこで彼女からですね、また返信が返ってきて、まあ、そこでこう何回かですね、こうラリーをやっていく間に、で、僕の方からですね、最後にお願いがあるっていうふうに伝えて、まあね、LINE の文章だけじゃやっぱり悲しいので、電話をして、まあ、最後に一回電話をしたいっていうふうに言いました。そしたら彼女は、まあ、それは全然構わないよっていうふうに言ってくれて、本当は会って話したかったんだけど、僕と彼女と結構距離が離れてるんで、まあ、LINE にしたっていうことだったんですけども、まあ、そういうことだったので、僕も、まあ、本当会って話したかったというふうに、言いまして、そこからですね、ちょっと会う約束をして、昨日、彼女と会ってきました。はい。で、そこでですね、僕は、その彼女に対して、なんかね、本当にこう、謝りたかったんですよね。なんかその彼女から LINE をもらってから、もう、なんだろう、もう仕事をしてないと、もう彼女のことがですね、この頭にこうずっと浮かんでしまって、もうどうしようもできない感じだったんですよ。で、自分はもちろんその、お付き合いしてるときは、彼女仲良かったし、まあ、喧嘩は一回もしなかったんですが、でも、本当にこの、自分が思っている、伝えたいことというか、まあ、自分の悩みというか、まあ、そこを、
っぱりこう言えなかったっていうことに関して、うん、それをすごく彼女に謝りたくて、会って、謝りました。はい、はい、うん、でもしかしたら、まあ、僕の中でもしかしたら 1% でもやり直せるんじゃないかっていうふうには思ったんですけど もう彼女の決意は固くて、あれもう、あ、今日で最後なんだっていうふうに思いました。で、二人で、まあ、最後に2時間半ぐらい一緒に話しました。彼女は、彼女で僕にこう気を使いすぎてたところがあったっていうふうに、まあ、言ってましたし、で、まあ、僕はそれで謝りたくて謝ったし、まあ、彼女はね、全く、悪くはないので、本当にごめんねっていうふうに言いました。でも彼女は僕のその謝ったことに関しても全く責めることはなく、それでもいいんだよっていうふうにですね、言ってくれましたし、こう必ずねこう会う人っているからっていうふうにですね、言ってくれました。で、まあ、僕はその彼女にその会うまで本当にですね、こうもうちょっとでもこうぼーっとすると彼女のことが浮かぶので、まあ、本当未練たらたらな状態だったんですよ。でも彼女と会って、その彼女のこの固い決意をですね、感じて、僕自身も少しですね、気持ちの整理がつきました。だからこうやってカメラの前で、今日話そうというふうに思いました。本当にこう、見ていただいた方、僕たちのこの9ヶ月間のですね、応援していただいて、本当にありがとうございました。そして本当に、すいませんでした。で、彼女からは、まあ、今まで応援してくれた、まあ、リスナーの方々には私の代わりにお礼と、謝っておいてねっていうふうに、ありました。まあ、彼女がそんな謝ることは全然ないんですけども、本当に彼女から、まあ、お礼ってことですね。はい、お礼と、謝っておいてねってことでした。はい、うん、で、彼女のエミューシの方、本当にですね、応援してくださってどうもありがとうございました。こんな形になってしまって本当に申し訳ございませんでした。はい、まあすぐにその彼女とのことを切り替えられるわけがなくて、どうしてもね、まあ今でもそうですし、まあ、彼女のことを考えてしまうんですけども、これはねもう時間が解決するしかないというふうに思ってますので、まあ仕事に没頭したりとか、まあ、この YouTube にちょっと没頭したりとかですね、まあ、そういったことで、まあ、自然に、まあ、忘れていくというか、まあ、何年か後には、まあ、いい思い出だったなというふうに、なんか懐かしく思えるような感じにできればなというふうに思ってます。はい、まあ、今日はとにかくこのまあ、お伝えしたかったので、ちょっとですね、まとまってない感じになってしまって、申し訳ないんですけども、はい。まあ、僕と彼女は、こう、お別れをしました。はい。まあ、改めて、本当に、今までですね、僕たちカップルを、応援してくださった方、本当にありがとうございました。こんな形になってしまって、申し訳ございません。はい。これからは、また、僕一人でですね、まあ、頑張っていこうと思います。はい、ということで今日はこれで終わりにしようと思います。最後までご視聴くださりありがとうございました。さよなら。